曲いきましょうか。はい、ちゃんと音がこの音がないようにしましょうかね。難しいですよね。ペダルって、上げちゃいけない時に上げちゃったりとか、踏んでなきゃいけない時に踏んでなかったりした時ってどうしたらいいんですか、どうしてるんだろうと思って、そうしてね、慌てて踏んでもおかしいし、ね、慌てて離してもおかしいじゃないですか、多分私は聞きながら足を動かしてるので、ここで踏むと音こうなるなっていう想像はしてるんですよね、だから その足とその脳が分離して、そこはゆっくりと踏むタイミングをここで踏むとこんな響きになるなっていう確認しながら止めながら弾くことなんですよね、難しいんですけども、難しいですよね、難しいんですやべみたいな、でも結局どうしたらいいんだろう、ちょっとずれるともうすぐ前のとこ入って濁っちゃう、でも濁っちゃうとまずいので、じゃあどのタイミングで踏もうかっていうのはもう耳なんですよ結局は、耳とだから足が連動しないと、そうなんです、そうなんです、なかなかそれがね、私運動神経ものすごく悪いんですよ、私も悪いですよ悪いんですけど、やっぱり耳だけはやっぱり、使えば使うほど、体も反応してくれるので、なるほど、でペダルですごく難しいんで、もう要は耳をちゃんと使って、耳でここで踏むと、あ、濁ったなとか、綺麗だなとかっていうのを感じることが、ペダルをうまく踏めるように上達するコツになるので、これ服だったらちょっと半分ずらして踏んでますよね、ダララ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 ラって踏んでますよね、そのずらすっていう理由も、ちゃんとこうゆっくりやると、あ、本当だ、そこで踏むと綺麗だなとか、ここで踏むと濁るんだなっていうのがやっぱり感覚で分かってくるようになるので、だからペダルって後から踏めるものではないので、そうですよね、すごく難しいんですけど、あ、いや